皆様こんにちは、キグのなるおとしんのすけです。よろしくお願いします。いやまあ撮影第2回目ということで、うん、若干緊張気味ですけど、いやもうまだまだ慣れないですね、はい、1ヶ月ぶりぐらいですからね。1ヶ月ぶりぐらいですもんね、うん、なかなか慣れないです。よろしくお願いお願いします。しんちゃんはなんかその前回に比べると、うん、垢抜けた、そうですね、まあちょっと少し大人になったというか、うん、ですよね、うん、ここもなんかそうですね、まああの、はい、髪の毛もちょっと遊ばせてしまって、ね、うん、はい、さてで今日は、はい、今日の内容はもう一番人気の製品の紹介です、うんうん、こちらのフェロースナック EKG 電気ケトルの紹介です。やった、ついに、はい、で今日紹介するのは、うん、このブランドフェロについてっていうのを少しと、この商品がどんなものかっていうのと、うん、実はあの新しく出たハンドルがありまして、その紹介もちょっとさせてもらおうと思います。フェロっていうブランドなんですけど、このブランドはサンフランシスコ、アメリカのサンフランシスコを拠点にしている、プロダクトの会社で、本当にもうとにかく作るもの全部かっこいいです。うん、でかつもう機能性が高い、だからキッチンに置いててもただのまあちょっとインテリア的にかっこいいだけではなくて、よりコーヒー作りがもうレベルアップするようなまあ、機能が高かったりとか、本当に使いやすいっていうのが、うん、フェローの製品の特徴です。商品についてはじゃあしんちゃんちょっと、はい、まあ、このフェローケトルなんですけれども、すごいもうポイントとしていいところとしてはいっぱいあるんですけど、大きく挙げると3つでして、1つが、まあ、この注ぎ口、グースネックと呼ばれる独特の形状で、まあ、あのどの角度で注いでも細く一定の細さで注げるっていうところ、うん、ポイントと、2つ目は、まあ、デザイン、まあ、ミニマルなデザインっていうところもそうですし、あの操作性っていうところですね、うん、まあ、温度設定とかもノブをクリックに回すだけで使えたりとかっていうので、まあ極端な説明書なくても多分ちょっと届いて3分ぐらい触り込めば、うん、もう使えてしまうっていうぐらい、まあ、すごくシンプルな操作性っていうところが特徴、うん、で、最後ですね、3点目としては、まあ設定した温度まで上がってから1時間こうキープしてくれるっていうところ、うん、まあ、これ結構地味に便利というか、うん、やっぱり朝とかコーヒー飲むとき沸かして、うん、他の用事したりとかすると思うんで、まあ、そういった時に保温がないと気づいたら上がって下がっちゃってたりとか、そうですね、冷めちゃうことありますね、はい、であとはカフェで使うときとかも、うん、結構オペレーションで使うときだったらやっぱキープしとかないと、うん、っていうところもあるので、そういったところでもすごく役立つ、この3つの機能が一番の特徴です。面白い機能というか遊び心もすごく入っていて、うんうん、なんと、はいはい、ゲーム機能がついてます。ゲーム機能、はい、電気ケトルにゲームっていうところなんですけど、そうですよね、はい、まあ、この、うん、ね、こうですね、これがその普段はこれをこう置くんですよね、こう置いて、うん、電源を押して温度設定をしたりするんですけど、うん、こいつのある細工をすると見えないですよね、ワーミーっていうゲームがあるんですよ、これが地味まあ、イモムシを操作して、うん、フェローのロゴマークのネクタイを食べさせるっていうゲームで、うん、結構ね、ハマると何にも考えない、あ終わりました、あ突然終わるんですよね、これ突然終わるんですけど、クリアが、はい、ね、もうクリアっていうのはなかなか難しくて、これは、はい、結構難しいんで、うん、僕も未だにこれなんていうかクリアみたいなのになったことない、めっちゃ結構難易度高めな、結構難易度高いんで、うん、ちょっと暇お時間ある時に皆さんやってみたらいいんじゃないですかね。ぜひぜひ、こういう遊び心もいっぱいある製品ですよね、うん、そうです、うん、はい、で今日はですね、これの、まあ、このこれだけで全然かっこいい製品なんですけど、実はですね、ウッドハンドルっていうのを3月から販売しました、うん、こちらです、そうですね、怒っちゃった、ここです。なのでこのハンドル部分のとこの蓋の部分、これが木製になるっていうカスタマイズのアクセサリーになります。まあ、じゃあ、まあ、とりあえず付け替えてみます、うんうん、はい、やりましょう、入れますね、でいるものとしてはマイナスドライバーちっちゃめとプラスドライバーちっちゃめですね、うん、あとは製品の付属の箱にいろんな必要なものは全部揃ってるっていう感じです。でこっちにします、こっちにします、
なんか好みあるんですけど、これ2色あって、これがメープルっていう色で、もう一つがウォルナッツっていうもっと色の濃い方がありまして、うんうん、でこの白だとこのメープルが合うかなと思います。うん、でまずこのマイナスライバーで、この付属の元々のハンドルについてるゴム栓があるんですけど、それを取ってあげます。これが多分一番最初の工程でかつ一番難しい工程だと思います。うんうん、このマイナスライバーを入れて、うん、まあ、出しちゃう。こんな感じで出す。で、次にこのプラスのドライドアで半時計回りですね、にしていく。お、ほんと外れたかな。うん、こんな感じでネジが外れるので、するとこれが、こうするとこんな感じで、おー、取れた、外れます。で、これハンドル実はこっちとこっちで結構重さが違いまして、測ってみると、こっちがほぼ 150g ですね、で、こっちが46、まあ、ほぼ100近く、そうですね、だ3倍ぐらいこっちの方が重い、3倍ぐらい重い、結構違うんですよね。だから持った時のバランスもこっちとは結構変わります、実は結構、好みがあるかもしれないですね。だからここはもしかしたら、確かに、でも、ね、軽い方がいい、好きな人も結構たくさんいる。で、次にこのハンドルをこっちに戻します。ここグーッとしっかりと、つけてあげて、ネジとネジとここにいろいろアタッチがついてるんですけど、これを全部つけてあげて、これも付属でついてる、レンチ、六角レンチですかね、をこうここに入れてあげて、これで回していくと。ちょっと押しながら回していく、ね、そうですね。この辺はなんか普段こういうことをしない方だとちょっと難しいかもしれないですけど、案外簡単です。これ自体はそんなに難しくない。でしっかり止めてあげて、おお、いいっすね。これでハンドルは完成ですね。これでハンドルは完成です。あと蓋は、もう回すだけですね。回すだけです。くるくるくるって回す、これは 19g、 19g で、こっちが12g、 これも軽いですね、こっち、で、これもこんな感じでくるくるくるやったら、これで完成です。完成、かわいい。いや、かわいいですよね、普通にもうまた全然雰囲気の違うケトルになってくれるので、なんかお家が結構ウッデン調というか、ね、なんか北欧系の雑貨屋さんとか家具屋さんにあるそうな、そうですね、確かに確かに、もう結構温かみがこれだけで出ますし、持った時の感じとかも木のこう素材感というのが伝わるので、これはこれでね、あの好きな方多いんで、ぜひあの器具のウェブサイトを見ていただければなと思います。詳しくは概要欄に商品ページ貼ってます。商品ページ貼ってます。で、今日はなんと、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 ぴったり生姜みたいになっちゃう。お、なんですか。はい、今日はなんとあのこのウッデンハンドルのクーポンを今日は作りました。やった。器具のウェブサイトで使える、このウッデンハンドル用のクーポンを、概要欄に貼っていますので、ぜひぜひ。ご利用ください。期間限定にしているので、あの気づいた方はお早めに、あんまりそこまで在庫が保てないかもしれない微妙なところですね。そうですね、もしかしたらすぐなくなっちゃうかもしれないので、ご利用の方はお早めにお願いします。ぜひお願いします、
じゃあどうします？そうですね、ちょっとせっかくなんで変えたとこですし、はい、はい、コーヒー入れましょうか。はい、ありがとうございます。じゃあコーヒーご用意します。